おはようございます。仏教の超基本チャンネルです。本日はお墓に関するご質問にお答えします。遠く離れた地元に戻らず、住んでいる場所で新たにお墓を建てる場合に、やるべきこと、注意すること。遠く離れた地元の墓は墓じまいするのか、そのままにしても良いのか、というご質問です。ありがとうございます。まず、今新しく住んでいる地域にお墓を作る場合は、地元のお墓は必ず墓じまいしてください。お墓にあるお骨がまだ残っている場合は、必ずすべて持っていきましょう。お骨がほとんど残っていない場合は、右奥、左奥、右手前、左手前、中央の5箇所の土をそれぞれビニール袋に入れて、どこの土かわかるようにして、新しいお墓の同じ場所にその土を戻しましょう。古いお墓の右奥から持ってきた土は、新しいお墓の右奥に入れるということです。新しいお墓についてですが、必ずお墓は東か南に向くようにしてください。もし墓地を買う場合、場所が選べそうなら、できるだけ端っこを選ぶと良いです。また、墓石には必ず〇〇家と明記することが大切です。南無阿弥陀仏などのご神言だけでは、誰のお墓かわからないからです。ご質問くださった視聴者様もおっしゃっていましたが、お寺や墓石屋さんによっていろいろとご意見が異なり、皆様は混乱されることかと思います。地図商店ではこのような考え方でお墓と向き合っておりますので、その点ご了承いただければと思います。いつもご覧いただきありがとうございます。仏教の超基本チャンネルでは仏教の基本情報を定期配信しております。動画の感想、リクエストなどお待ちしております。ご質問などあればどんどんコメントしてください。高評価、チャンネル登録お願いします。ありがとうございました。